皆さんこんにちは、スイコ川太郎のコムテです。今日はねこちら、アリセのアルチザンのねこの緑色の毛糸を使いまして靴下を編んでおります。はい、最近ね服の方を編むのが多かったんですけどね、服の方を編むのもいいんですけれど、ちょっとね靴下の方も編んでおかないと在庫だいぶ減ってきましたのでね、欲しいっていう方があった時にすぐ対応できないと困るなということで靴下を編んでおります。いや今日もね編みながらちょっと雑談していこうと思います。皆さんもね何か温かいものでも飲みながらまったりとお付き合いください。こちらの靴下ねちょっと前のところに模様を入れておりまして、わかるかな、こんな感じです。はい、縄模様が前のところに2本入るようにしております。であとはね2目表1目裏2目表1目裏みたいな形になっております。はい、これもね可愛らしい柄になるかなと思っております。じゃ続き編んでいきます。でね今日はもうまず最初にね昨日のコミュニティ欄のところでね写真ご覧に入れてちらっと書いたんですけれど、なんとね昨日ね子猫拾っちゃったんですよね。真っ黒い子猫でね多分女の子だと思います。はっきりわからないですけれど、多分ねあの感じだったら、女の子じゃないかなと思うんですよね。もうねめっちゃ可愛いんですよ。どうしようと思って、母とね母のお姉さんおばがねすごい買うことに対して反対してるんですよね。で以前離れの方で買ってたアムちゃんとチャコちゃん寒いからっていうのでね、でまた夏場ねめちめち暑いからっていうので今母屋の方へ連れて行って母屋で縁側でねぬくぬくして過ごしてやるんですけれど、これ以上母屋の方に猫を増やしたくないっていうのもあるんかなって思ってるんですね。なのでとりあえず離れの方に連れてきて、ね、手術済むまで予防注射して手術済むまでこちらで、一頭だけでね一匹だけでお世話しようかなと思ってるところなんですね。でもうこれまでに実はね黒猫2回飼ったことがあるんですよ。黒猫はねもう格別に可愛いですね。なんていうのかな黒猫飼うと黒字になるとかいうね金運が良くなるなんていうような言われもありますよね。ね最初に飼った黒猫ちゃん名前をね黒べっちんって言いました。でその頃飼ってた猫たちは例えばボタンとかね黒べっちんでしょ、それからモスリンでしょ、なんかそういうねちょっとチャコもそうかな、布地の名前をよくつけてたんですよね。でその後に、ケイトが来てケイトの子供たちにアームとかハリーとかねさくらとかつけたんですけれど、あとそうですねその後にもう一匹黒猫が来たんです。最初の黒猫が黒べっちん、2匹目がクロッシェって言いました。はい、かぎ針編みのねクロッシェですよね。でなんか2匹ともこう名前に黒がついたんで3匹目も黒つけようかって言ってるところなんですけれど、ね、どんな名前がいいですかね。今ねそれすごい考えてるところです。で、さっき2匹は男の子でめちゃめちゃやんちゃで元気でもうじっとしてないような子だったんですけれど、今回女の子だと思うんですけどねあんまり動き回らないんですね。でじっとしてます。でやかましく泣いたりもせず、でご飯をあげててもご飯よりも抱っこの方がいいって膝の上に登ってくるぐらいね甘えたちゃんな感じですね。多分寒いのかなと思うんですけど、で拾ってすぐねもう泥だらけだったので、お風呂入れてやったんですね、洗面台のところで、洗ってやったんですけれどもう飲みだらけでした。でねなんか赤黒いような泥がついてて、
どっか怪我してるのかなって、固まった血液が溶ける時ってなんか赤茶色いような色が出ますよね。怪我して血が出て固まっちゃってるのかなと思うような感じだったんですけど、まあ見た感じ傷は見当たらなかったんですよね。目やにも出てないし、耳だれも出てないし、下痢してるような様子もないし、比較的状態はいいんですけど、すっごい痩せてました。1週間ぐらい前からね、にゃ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 、親を呼ぶような声で泣いてる声は聞こえてたんですけど、だいぶね家の周り探したんですけどね、見つけることができなかったんですよね。昨日たまたま車でね、娘とお仏壇の花買いに行こっかって言ってる時に、車で門の外へ出て行こうとした時に目の前でおったんですよね。で、あらっていうことでもうその場で拾ったんですけれど、もうなんかあんまり泣く元気がないような感じでしたね。長いこと何も食べてなかったのかもしれないです。生後どのくらいかな、2週間ってことはないと思います。3週間から4週間は経ってないんじゃないかな。でもちゃんともう歯も生えてきてますし、まあ離乳してるかなというような感じです。4週間にしたら体小さいかな。一人でも、ね、おトイレもできるような感じですね。1ヶ月前後かなという感じです。何かいい名前ないでしょうかね。多分ね、もうこのまま私買うことになると思います。またお金かかるな、出かけにくくなるななんてね、今ちょっと思ってるところです。はい、これからね遠いところへ出かけることが多くなるだろうなと思ってたので、いやちょっと困ったなと思っています。はい、まあ、大人の猫だったらね、一人で一日ほっといても大丈夫なんですけどね、子猫なのでね、いろいろ心配ですよね。で、娘なんかはね、もう拾った時はもう可愛い可愛いだったんですけど、一晩経ったらもうね、自分の生活いっぱいいっぱいなのか朝から見に行ってあげてねって言ってるのに、見に行きもせずね、そのまま学校行っちゃいましたね。娘の学校は土曜日も登校しないといけないんですよ。やっぱりね、命一つ引き受けるっていうことは、ね、猫だ、もうたかが猫っていう人もあるかもしれないんですけどね、その命を引き受けてお世話するっていうことは、いや、可愛いだけでは済まされない部分、大変な部分っていうのがね、すごいあるんですよね。まだまだね、うちの子には、その、なんていうのかな、自分が責任を持って猫を飼うっていうことはできないですね。それから、昨日の動画の方にね、モノクロブーさんから、コメントをいただきました。ゴム手さん、絶対霊感ありますよね、話題豊富すぎますっていう風にね、コメントいただいてるんですけどね。いや、常に常に見えているわけではないんですよ。いつでもどこでもね、今ここに誰か幽霊いるとか聞かれて、うん、いるよとか、そういうタイプじゃないんですよ。いつでも どこでも常に見えてるんじゃなくって、普段はもう変なもの何も見えてない状態なんですけど、突然ね、普通にいると思ってる人が実はいてなかったとかね、なんか例えばお地蔵さんの方からパンって横からね、なんて言ったらいいかな、波動が来るというかその説明が難しいんですけどね、すぐ横でパンって手を打たれたような、そういう感覚が来たりとか、そういうことは多々あるんですけれど、いわゆる霊感があるとか霊能とか、そういうんじゃないと思ってるんですよ。ただ単に時々見ちゃうという、ただそれだけのことかなと思っております。説明難しいな。でね、自分が見ちゃったそのものを何か
理由付けしようと思っていろいろ考えるんですね。理屈でこれ説明できるんじゃないかと思って、なんかいろいろ考えてみるんですけど、結局ねやっぱり辻褄が合わなかったりとかして、まあ不思議なことが起こったっていう引き出しの中へポンと掘り込んでそのままね終わってしまうっていうようなことが多いんですけれどもね。でたまにその引き出しを開けてきて、まあ、こういうことがあったよっていうことでお話しするというような、そういう感じでしょうかね。でね、創作もしてたっていう話しましたけれども、創作した話っていうのはここでは喋ってないんです。全部実体験の話しかしてないですっていうのもね、創作したお話の方は、いつかね機会があればですけれども、なんか書いてねどっかに応募しようかなとか、そういうふうに思ったりしてまして、なのでね、うかつに喋ってパクられても嫌だっていうので、創作した方のお話っていうのは一切喋ってないんですね。一切じゃないけどチラッとは喋ってるんですけどね、だいたい体験談しか喋ってないです。だからこの私が体験したお話っていうのは、ね、ここで喋ってる階段っていうのね、他の方に喋ってもらっても大丈夫ですよ。私の体験談っていうことをその場で言っていただければね、なんぼ他の方に喋ってもらって話題にしてもらっても構いませんのでね、どうぞそういうなんか怖いお話ないとか言われた時には私の話として喋っていただいて大丈夫です。で、ね、モノクロブーさんね、なんかその後にコメントいただいてまして、小学校の頃にね友達と昇降口の手洗い場で水を飲んでた時に、私も友達もっていうふうにおっしゃってるんですけどね、背中をツンツンされたと。で、あとはね飼っていらっしゃったにゃんこさんがね亡くなった時に、亡くなって数分後ぐらいにですね、視界にお座りしているその姿が見えたということなんですね。10年以上一緒にいてたのでそう見えたのかもしれませんが、そう見えただけかもしれませんがっていうふうにおっしゃってますけれどもね。いやこれもね、例えば小学校の昇降口の横の水洗い、なんだ手洗い場で水飲んでた時にツンツン、なんかそのツンツンする感じとかって子供がよくやりそうな仕草だなと思うんですよね。で場所も小学校っていうことでね、何か小学校の歴史とかを深掘りしていったらね、そういう子供さんがね不幸があったなんていうようなことが出てくるかもしれませんよね。で小学校の階段でよくあるのがね、戦時中のね亡くなられた方とか、まあ、そこに避難してきていてとかね、そういうの話をよく聞いたりしますよね。なのでちょっとだけね歴史的な背景振り返って見てみられたら、もしかしたらあこれかななんていうのが出てくるかもしれないなと思いました。それからにゃんこさんが亡くなった時にね、すぐ近くに座っている姿が見えたような気がした、もうこれはねご覧になった本人の方が見えたような気がしたっておっしゃるっていうことはね、もうこれは否定しようがない、本当にそうなんだろうと思います。きっとね十何年もずっとそばで家族として過ごさせてもらってね、にゃんこさんありがとうって先行くよバイバイって、またねいつか怪我を着替えてね戻ってくるからその時また会おうねって言って、最後の挨拶してくれはったのかななんて思ったりします。いやその最後の時を想像するとね辛くなっちゃいますよね。もう絶対確実にねにゃんこさんの方がね10年そこらで先にあちらへ行ってしまいますのでね、私も何度となくその
時に霊たち会いましたけれども、うん、何回繰り返してもね慣れることはないですよね。でもその最後の時にね、あ、幸せだったと思ってくれればいいなと思いますけれども、最後までお付き合いいただきましてありがとうございました。この動画が良かったらいいねボタン、チャンネル登録の方ポチッとよろしくお願いします。ではまた明日。